はい、どうも、りげです。今回は、とても目がチカチカするので、お目々にお気をつけください。前回ですね、スプラトゥーン2で、色のない世界でゲームをしたらどうなるのかっていう、戦いをしてきたんですけど、これどうなってんの？すげえ。敵の位置がわかんないもんだって、ほら、泳いでるのもわかんなかった。やばい！今回は色の反転をしてみました。なので、多分、目がチカチカすると思うんですけど、やばいよ、ホッケー不当がなんか変な色になってる。え待って、武器何これ、すごいことになってる。イカちゃんどうした？わーわー、絶望、地獄よ、これ。地獄よ、地獄。何これやばい、いつもよりひどい。地獄でスプラしてるみたい。よろしくお願いいたします。ナイスが黒いんだけど、やばっ。やっぱ色反転してるから。色黒いし。多分目がチカチカすると思うので、右下か左下らへんに、あれ置いときます。酔い止め。一応目が悪くならないように置いとくので、それ見てなんかうまいこと判断してください。ナイス。やばっ。なんかこのインクにちょっと黒が紛れてるところがなんか、地獄って感じがするんですけど。あ、降りてきた。危ない。ここおるべ。ナイス、ボム。ちょっと待って。この地獄を一回、抜けたいな。敵の方行ってみるか。敵は緑のなんか、ホッピングシャワーみたいになってるよ。敵ホッピングシャワー。あ、言っちゃった。ホッピング車わかりますか？31の。これ長い時間試合しない方がいいのか、目悪くなりますね。確実に。あ、マップはでもなんか普通だ。マップで判断できる？これできるね。嘘でした。いませんでした。あ、いた。危ねえ。ボム。ホッピング車だからあれか、チョコレートミントかな。美味しそうな色してるよね。よいしょー。ちょっと敵陣地攻めちゃおっかな。こう塗って。お、食い棒が飛んできたね。ボム投げといて。すげえ、これ、イカマ使って。あ、いない、やばい。もう攻めちゃうわ。あ、あいつだ、あいつだ。オッケー。あいつ一応ピンチついてるな。これ濡れてないとこ分かりづらいな。あと1分の数字が黒い。なんで黒いのこんなに。なんかナイスが黒いの面白くない。すげえ。地獄で楽しんでるの俺ぐらいだろうな。これ、あれでしょ。弟とか妹いて勝手に任天堂スイッチ触られたら困るでしょ、これ。急にこんな。もうダメだ。集中してできないゲームが。ちなみに D なんですけど、寝起き1時間ぐらい。寝起き1時間ぐらいで俺、地獄にいます。なので、塗っときます。今ちょっと言ってもなんか、エイム力も悪いし、味方任せなとかあるから。頑張れー。映しとこう。カメラマンとしてちょっと、映しとくわ。あ、抜けてる。でも待って、抜けてるのはまずい。あ、来た。よっけ。すげえ、マジで。うちのチームの色はマグマみたいな色してたね。黒いジャッジが出てきた。やばっ。すごっ。面白かった。目がチカチカする。ありがとうございました。